陽性の事実を隠してドーム湾空港からタイライオンエアに搭乗して、感染拡大によって停止しているバリへの外国人旅行者の受け入れ再開に向けて、こんにちは、人生に楽しい旅を、すみやきです。このチャンネルでは最近タイのことについていろいろお話をさせていただいてますが、アジアには他にも開国へ向けて動こうとしている国々があります。そういった国について今回はお話をさせていただきます。今回お話しするポイントは、まずは1つ目、シンガポールの動きについてお話をさせていただきます。そして2つ目はタイのコロナの状況についてお伝えさせていただきます。タイでは新型コロナウイルスの新規感染者が増えてきている、そういった状況でもあるんですが、現在どういった状況になっているのか、そちらをお伝えさせていただきます。そして3つ目はインドネシアのバリについてお話をさせていただきます。今回の動画も海外の情報、また海外への渡航事情、いろいろとお伝えしていきますので、今後のアジアへの旅行についての知識が深まりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこと、また海外への出入国情報とか世界の最新情報をお届けしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、最新情報をお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それでは早速シンガポールのことからお伝えしていきます。こちらの記事を見てください。題名はシンガポール IATA トラベルパスを正式認可、5月から本格導入へ、そのような記事になります。先にこの IATA トラベルパスというのはどういったものかと言いますと、これはスマートフォンのアプリになります。そしてそのアプリの中に PCR の検査結果であったりとか、ワクチンを接種したか接種していないかとか、それ以外にもパスポート情報とか、そういったものが含まれておりまして、そのアプリを使うことで海外へ渡航する際の情報を一つに管理することができるというものになります。今後海外へ渡航する際には IATA トラベルパスというアプリを使う可能性も高くなっておりまして、このアプリを空港で提示することによって飛行機に乗ることができる、そういうようなシステムを持っているのがこの IATA トラベルパスになります。シンガポールの航空庁は5月1日よりシンガポールに到着する乗客を対象に IATA トラベルパスの利用を許可することを発表しました。現在シンガポールに入国する方には渡航する前の PCR 検査、こちらが義務付けられておりまして、その陰性証明書が必要になります。その陰性証明書を紙の書類という形ではなく、この IATA トラベルパス、こちらのアプリに記録して表示することができるようになりますので、シンガポールでの出入国手続きがこれまでよりもスムーズになるということになります。すでにシンガポール航空では先月の半ばからシンガポールからロンドンに行くフライトに限定をして、この IATA トラベルパスを使うことの実証実験を行ってきました。そして5月からは本格的にシンガポールで導入ができることになりました。なお、この IATA トラベルパスのアプリは4月中旬以降に一般向けにダウンロードが可能になる予定です。ですので、多分なんですが、4月の中旬から終わりにかけて、私たちもこの IATA トラベルパスのアプリをダウンロードできるようになっているんじゃないかと思います。この IATA トラベルパスと呼ばれているアプリ、こちらの利点は、PCR 検査とかワクチンの接種証明、そういったものの偽造ができない、そういうふうに言われています。どのようなシステムかはわからないんですが、その偽造ができないということで、様々な航空会社がこの IATA トラベルパス、こちらのアプリの導入を現在検討している状況であります。日本では ANA と JAL がこの IATA トラベルパスの実証実験を行うことをすでに発表をしています。アジアの航空会社でもタイ国際航空ですとか、大韓航空、マレーシア航空、香港航空などが導入を予定しております。この IATA トラベルパスは現時点では PCR の検査結果、それを保存して証明するために使われるような状況になるかと思いますが、将来的にはワクチンを接種したか接種していないか、またワクチンの種類は何を接種しているか、そういったことを管理するためにも使われる予定です。シンガポールが IATA トラベルパスをこのような早期に導入をしているということは、将来的にはワクチンを接種した人たちに入国制限緩和、そういったことをして海外から来る人たちをさらに招き入れよう、そのような思惑があるんじゃないかと私は思います。シンガポールは現時点でもアジアの中では海外の人たちを自国に迎え入れるということでは結構先進的なことをやっておりまして、だからこそ今後の入国制限緩和、こういったものに期待ができる国の一つなんじゃないかなと思います。
それではどのような入国システムを今シンガポールがしているのか、そちらも合わせてお伝えをさせていただきます。こちらの記事を見てください。こちらタイトルはシンガポールエアトラベルパスでの入国者は1万8000人以上に、うち7割は中国から、そのような記事になります。シンガポールでは昨年9月から感染リスクが低いと判断した国、地域からの旅行者を隔離なしで受け入れていますが、これまでに約1万8200人がこの仕組みを使って入国したということです。現時点でシンガポールが低リスクと判断しているのは、ブルネイ、オーストラリア、ニュージーランド、台湾、中国の5カ国になります。前まではベトナムも含まれていたんですが、ベトナムは2月9日からこの低リスク国の対象を一時停止ということになっております。このエアトラベルパスというのは先ほどの IATA トラベルパスとちょっと混同しがちなんですが、それとはまた全く別のもので、シンガポールが低リスクと判断した国は隔離なしで入国できますよというような、そういったシステムになりまして、このシステムを利用する人たちは事前にエアトラベルパスというものを申請して取得する、そのようなものになります。シンガポールの地元メディアの報道によりますと、これまでにシンガポールにこのエアトラベルパスのシステムを使って入国しました約1万8200人の内訳なんですが、まずは中国が1万2800人、オーストラリアが2400人、ベトナムが1100人、ブルネイが800人、台湾が800人、ニュージーランドが300人だったということでございます。シンガポールは現時点でも国を限ってではありますが、隔離なし入国ということをして、そして成功している国でもありますので、今後に期待をしたいと思います。それでは次、新型コロナウイルスの新規感染者が増えてきて心配なタイですが、その状況についてお伝えをさせていただきます。まずはこちら、バンコク州法から4月12日の記事になります。タイの保健当局は4月11日、新規感染者がこれまででタイでの過去最多の967人に達したことを受けて、来月にかけて感染対策が講じられなかったら、1日あたりの感染確認が2万8000人を超える恐れがあるとの見方を示しました。この予想は国際的な保健政策プログラムと協力して弾き出された数値で、それによりますと、感染対策が全くされなかった場合は、最悪のシナリオだったとすると、1日あたりの感染者数が2万8678人に達する、そういった計算になったということです。その中でこんなニュースも入ってきました。こちらは4月13日のニュースになるんですが、感染の可能性と感染を隠して登場したカップルに法的措置とタイ当局が勧告、そのような記事になります。タイの保健当局は、新型コロナウイルスの感染の可能性と感染を隠して飛行機に搭乗して他の人々を危険にさらしたカップルに対して法的措置を検討するように勧告をしました。これはどのような事件だったかと言いますと、男性と女性、この2人のカップルによって引き起こされた事件だということです。まずは男性の方なんですが、ナコンシータン・マラート県出身の26歳の方ということです。この方は4月3日に一緒に食事をした親しい友人から、その友人が新型コロナウイルスに感染していたということを知らされたということなんですね。しかしこの男性はその事実を隠して4月11日の朝にドンムアン空港からタイライオンエアに搭乗をしました。そしてナコンシータンマラート県に到着した後にタクシーで帰宅をしました。その後検査を受けて陽性が確認をされたということです。そして男性の彼女、この方もナコンシータンマラート県出身だということなんですが、この方は4月10日に検査を受けて陽性が確認されていたということなんですね。しかし翌日4月11日にその陽性の事実を隠してドンムアン空港からタイライオンエアに搭乗してナコンシータンマラート県に到着をしたということです。到着した後、この女性はすぐに県の保健当局に連絡をしたということです。タイライオンエア側としてはこの2つの事実を知った後に、この2人が座っていた席の近くに座っていた乗客たちに直ちに検査をするように連絡をしたということです。そのことをもちましてタイ政府はこのカップルに法的措置を取るとそのように勧告をしたということです。こういったことは日本でも問題になったことも今までも何度かあったと思うんですが、タイでもこういったことが起こっているということです。そしてタイの新規感染者は現在どうなのか、こちら4月14日のバンコクポストからの記事になります。政府は4月14日水曜日に1335件の新しいコロナウイルスの新規感染者があったと報告をしました。これはコロナのパンデミックが始まって以来、1日の感染者数としては最も多い数値になります。
この1335件の新規感染者のうち、海外から入ってきた方から見つかったのは9件だったということです。また、新規感染者に関して、バンコクでは351件、チェンマイでは319件だったということです。タイの疾病管理局の局長によると、ほとんどの症例がタイでのナイトスポットに関連をしていると、そのように話をしているということです。タイのプラユット首相は、可能であれば月末まで在宅勤務をするように、全ての県の機関の職員に命じたということです。また、タイの民間企業へもそれに続くことを推奨したということです。タイは現在、新規感染者がどんどん増えてきている状態ですので、とても心配ですが、本当このまま増えていかずに、新規感染者の数の増加が止まって、そして少しずつでも減っていってくれればなと思います。それでは次はバリの情報をお伝えさせていただきます。インドネシアの観光省はバリでの観光客の受け入れを6月から7月に再開する考えを示しました。政府はバリでの一部地域を優先地域として観光客受け入れを早期に再開する方針を示していました。バリでは観光地として人気の高いギアニャール県ウブド、バドゥン県ヌサドゥアの一部、デンパサール市サヌールの3地域が観光客受け入れの重点地域として指定され、ワクチンの優先接種などが進められている状況だということです。また、こちらの記事も見ていただきたいんですが、そういったバリの観光開放に向けて、インドネシアではアプリの開発も進んでいるということです。旅行者追跡アプリ開発へバリ観光再開前に、そのような記事になります。インドネシアの観光省は、新型コロナウイルスの感染拡大によって停止しているバリへの外国人旅行者の受け入れ再開に向けて、旅行者の行動を追跡するアプリを開発していると明らかにしました。旅行者の受け入れに関しては、今年半ばに再開したい考えで、アプリは5月の運用開始を目指しているということです。このアプリでは、観光地やホテル、飲食店などの訪問者数に関する情報を収集することができて、衛生規律に違反した旅行者の動向をチェックすることができるということです。インドネシアの観光省はバリ観光の再開に向けて準備を加速する必要がある、そのように話しているということです。うまくいけばバリが今年の夏にも観光再開がされるかもしれません。この観光再開に関しましては、ワクチンを接種した人たちのみなのか、それともワクチンを接種していない人たちも入ることができるのか、また隔離期間はあったりするのか、そういったことはまだわからないんですが、夏に向けて、バリ旅行に向けて期待の持てる情報だと思います。いかがでしたでしょうか。今回はシンガポールの情報とタイの情報とバリの情報についてお伝えさせていただきました。シンガポールでは現在でも5カ国に限りますが、隔離なしの入国を認めている状態であります。そして IATA トラベルパスのアプリが5月1日から導入されるということですので、シンガポールへの入国規制の緩和、そういったことが進んでいく可能性がある、そういった情報じゃないかと思います。そしてタイでは新型コロナウイルスの新規感染者が現在増えてきている状態です。タイでは現在観光に関しましては、特別観光ビザ、そして観光ビザ、ノービザ、こちらが認められている状態であり、そして4月の1日からは、それまでタイに入国時に2週間の隔離期間であったものが10日に短縮される、そのようなことも決定したばかりです。今後のタイへの入国規制の緩和が進んでいくことが期待されている、そういったところでもあるんですが、今新型コロナウイルスの新規感染者が増えておりますので、これがさらに増加することなく、だんだんと減っていってくれればなと思います。そして計画通り少しずつでも入国規制の緩和が進んでいってくれればいいなと思います。そしてもう一つお伝えしたのはインドネシアのバリの情報でした。バリは6月から7月に向けて観光客の受け入れを再開する、そのような計画の下で進んでおります。こちらも何事もなく今年の夏に向けて良い方向で進んでいってくれればいいなと思います。こちらのバリの情報に関しても新しい情報が入ってき次第、こちらのチャンネルでもお伝えさせていただきたいと思います。今回もこちらの動画をご覧いただきましてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。動画ご視聴ありがとうございました。